かじゃあベイズ推定の基礎ってことで、吉澤が、はい、始めます。今回の参考文献なんですけど、このようになっています。多分今動画をご覧になっている人は僕の動画より3番の動画の方が分かりやすいので、そちらをご覧になった方がいいと思います。今回は、まあ、イントロダクションで簡単な例を示して、で左右推定、マップ推定、ベイズ推定で、最後指数型分布属と自然共域自然分布について話したいと思います。まずイントロダクションです。2つのコインがあったとして、で今表になりやすい方を選びたいとします。で A は3回中2回表だった、で B は100回中60回表だった、さああなたはどっちを選ぶみたいな、まあ、話で、まあ、ちょっと考えてもらって、でまあいろいろ、まあ今日推定って話で推定の方法はいろいろあるんですけど、例えば左右推定だと A のコインが、まあ、66.7% っていうことで選んで、マップ推定だと、B の方が 55.5% で選ぶと、でまあ全然違う、まあ、ものを選んでますよね、まあ、みたいに、まあ、推定によって全然、まあ、あのどういう結果になるのかっていうのは異なってきて、でまあ、他にも、自己期待値とか、まあ、自己中央値とか変分別法とか、あるので、まあ、ありますって話です。まあ、ちなみに、まあ、これだとどうでしょうかね、左右推定とマップ推定どっちがいいかってなると、3回中その2回表っていうのはなんか割りがちありそう、ありそうっていうか普通になんか表になりやすいとかに関係なくて起きそうな感じで、どうなのかなっていうのに対して、まあ、マップついてはなんかその辺を組んでくれてるのかなみたいな感じになっています。まあ、というわけで左右推定の説明に入ります。まず用語です。IID っていうのがありまして、これから独立の同一の確率分布に従うことを言います。でパラメータ母数とも言われるんですけども、これは現象支配する値、あるいは分布を特徴付ける値です。で今 IID の確率変数っていうものを考えて、でその実現値ですね、実際のサンプルデータっていうものがあったとします。でこの時特定の、パラメータにおけるデータの生成確率っていうこのような、ものを考えると、まあ、それは、まあ、こんな式になりますね。その確率分布の、サンプルの、あのごとの積ですね、それで表されます。でこれが流度っていうものになります。で特に、まあ、これをシータの関数と見なすと、まあ、流度関数って言ったりもします。で結局左右推定っていうのは何なのかっていうと、まず左右推定量っていうこのパラメータですね、パラメータが誘度が、最も高くなるようなパラメータというものを見つけてやる。でこの時にじゃあそのパラメータが高くなった時が、実際の確率分布、ですね、サンプルデータが結局出やすいんじゃないのかみたいな、そういうのが、まあ、左右推定ということになります。でまあ、一般にその、結局これは直中問題ですね、最大最小問題なんで、まあ、微分して0になる、変微分して0になるところを見つけるみたいな話なんですけども、まあ、誘導関数は積の形で直接あの最大化するのが困難であるため、まあ、単調増加変換である、まあ、対数を用いて、対数誘導関数ということで、用います。でまあまあ、こんなに言っても分かんないと思うんで、まあ、例です。あの、文献1から引っ張ってきたものなんですけど、まあ、ある P っていう人がいて、その人はグッド、バッド、ボアリング、エキサイティングっていう、まあ、いずれかを、まあ、それぞれの確率で、まあ、発話すると。で、P が発した言葉は、まあ、それぞれ独自ですね、異常を及ぼさないとして、で、データサイズは N トークン、まあ、全部で N 単語として、でそれぞれが、発した言葉の数が、グッドが5、バッドが、まあ、ワーディングが0、読めなくなっちゃう、エキサイティングが4で、で会うとき、じゃあそれぞれの確率っていうのは何なのっていう問題ですね。で、まあ、あんまり細かいのは説明しないんですけど、パラメータ、いわゆるこういう
現象が起きるのを特徴付けるのはやはり確率で、この確率がそれぞれパラメータになっています。でサンプルデータっていうのはその実際に試行ですね、試行っていうか走ったのが N グッド、N バッド、まあ、回数ですね、いくつ言葉走ったのか。で誘導関数っていうのが結局その事象があのどういうようにその生成されたかっていうのは、これはですね、高校数学のあの C っていうのは定数で、これはあのラジ N 階乗ので分母があのこの階乗をかける1の階乗っていう、まああれになっていますね。それです。でまあこの C って置いてあるのは要するにあの微分するときにまあ結局どうでもいい値なんで C と置いてますね。でまあ結局そうこの誘導を最大とするようなパラメータ C と今は P ですね、それが一体何なのかっていう、それをそのパラメータごとに変微分して求めると。で今制約条件がついてまして、それは確率の総和は1であると。まあこういう制約等式の制約条件なので、まあラグランジュの未定小数法を用いて、まあ詳細は今回省きますけれども、結局はそれぞれのパラメータごとに全部の単語数分の一体いくつ言葉が出たのかっていうことになります。でこれで作業推定実際にやってみますと、グッドが 0.5 でバッドが 0.1 でボアリングが0で、エクサイティングが0.4 ってなりますけども、でこの時に、左右推定君の結果はこうなんですが、非常に大きな問題があって、これからゼロ頻度問題ですね。まあ頻度ゼロだと確率が0になってしまうで、まあなんか一見当たり前なようなふうにも思えるんですけども、これはすごいこと言っていて、例えばボアリングを要するに確率が0ってことはもう P さんはもう退屈だとは絶対言わないってことです。でそれはさすがにまずいっていうか、そもそもサンプル数がたった10個でこんなもん信じていいの、しかもなんかゼロって絶対言わないってことですか。まあ、逆になんか全部ね、あの1っていう時もそれ ずっとそればっかり言ってるのかみたいな問題になって、まあ、左右推定っていう、ね、こういう問題が含んでます。でさらにですね、そもそも左右推定っていうのは実は整列しない等式を用いてるんですよ。そのまあパラメータが与えられた元でのサンプルの確率とサンプルが与えられた元でのパラメータの確率っていうのもこういうあの一緒にしてですね、さりげなくですけど、まあいわゆるあれですね、ここかな、左右推定量でそのパラメータが与えられて、であのデータあーサンプルの方が最大になるときと、またパラメータが与えられてそのデータがあの、ね、あの一番いい左右なのかっていうと、それは全然あの本当はいい、あのイコールで結んじゃいけないんです。でさらに左右推定っていうのは積分布にはまあそこそこ強い、そこそこ強いってわけじゃないけど、そこそこ強いですけども、最近、でも積分布に近似的な場合は半角誤差っていう、あのこれは事前分布とかの、あの精度を測る一つの指標なんですけども、それがまあ著しく大きくなってしまって、階層構造や隠れ変数を持つモデル、いわゆる機械学習やニューラルネットワークのモデルには実際に適してないので、 あまり使われません。さらにまあこれ もうあの機械学習者みたいなものですけど、今後までの最適化においてもゼロワイヤー特異行列によるエラー可能性っていう、そういう問題が含んでいます。まあ、というわけで、まあ左右推定だといろいろ問題があるよねということでマップ推定です。で、まあ、さっきのゼロ頻度じゃないですけども、結局なんかね、1回も出なかったから確率ゼロとか、そういうなんかクリスプになんか決めてるのがまずいんじゃないのかって言って、例えばコインの表裏だったら、まあ、大体2分の1プラマイ 5% になんか分布してるんじゃないのみたいな、そのようなあれですね、事前にパラメーターの確率分布を予測しするいわゆる事前確率っていうものを考える。でそれを条件として、追加します。まあ、条件として追加するっていうのはこれ単にかけるだけでいいんですけども、でこの事前確率分布今 P プレートをしまして、これを誘導関数にかけますね。まあ、結局それを最大最小化問題なんですけども、まあ、これは結局一体何をあの最大最小化してるのかっていうので、ここにですね、まあ、あの分布にですね P の D でこれであのデータが結局現象が起きる確率ですね、
これを入れて、まあこれはそのシータは含んでないので何も関係ないです。まあだからこれ、誘導が結局その生成確率だってことを思い出していただくと、これは実は、ベイツの定理の自己分布ですね、これに当たるわけなんです。だから結局、まあ、これをあの最大最小化問題に解く、まあ、最大化解くっていうのはつまり、まあ、自己確率分布か最大となるパラメータを見つければいい、まあ、これをマップ推定と言います。で先ほど問題ディリクレ分布を事前確率分布として解くっていうか、これディリクレ分布っていうのはあれですね、今その、発話であの単語がいくつかあるかって、これは多項式分布で、今一番最後に言うんですけど、これの自然協約分布っていうのがディリクレ分布っていうものにあたるわけなので、これを使うんですね。で、これで、まあ、今回はアルファイコール2、まあ、これはあの 2です、あの自分で主観的に決めるものですね。で、まあ、今回はパラメーターが X のとこ組んでパラメーターは C、まあ、シータですね、まあ、として、まあ、ディリクレ分布はこういう形になって、で対数誘導が、まああれですね、まあ、一緒のログを取って、でまあ、あとディリクレ分布の分布は、まあ、これは結局定数になるので、まあ、あんまりその最大最小においては関係なくて、結局そのまあこれアルファが2なんで、結局 X あのデータサンプルの積ですね、データサンプル、あごめん X あパラメータですね、パラメータの積なので、パラメータの積に比例してますよ。でまあまた、まあ、省略しますけども、ラグランジュを見て定数法を用いると、結局こんな感じになって、まあこれ一応そのワードの数だけ出しているので、これ4っていうのは単語の種類を表しているので、まあちょっと一般化すると V とすると、まあ V のノードですね、まあになるという感じに表せます。でまあこれがマップ推定なので、じゃあそれぞれのパラメータごとに具体的に入れていきましょうということなんで、まあやっていくと 0.4 こんな感じになって、で結局ボアリングは、左右推定だと0だったのが 0.07% っていうので、まあそういう0頻度問題は解消されたと。でこれよくよく見ると分かるんですけど、分母に足す4で分子に足す1っていうのは、これ結局あれですね、そもそも N っていうのが全部あラージ N ですね、ラージ N 分母の N っていうのがそう最初全部単語数で、上に来てるのがそういうの、あのグッドとかに対応する単語なんですけども、単語の数なんですけども、それに結局、足す4と分母に足す4と分子に足す1っていうのは、これは事前に4回発話して、じゃあその後単語にそれぞれ1回ずつ含まれていたことに相当するですね。あつまり、まあ、今事前にこういう分布するんじゃないかって考えてたものが、実はそもそもそれ以前にこの人は4回くらい喋っていて、いや4回くらいじゃ4回喋っていて、でグッドを1回、バッドを1回、ワーディングを1回、エクサイティングを1回喋ってた。でこれあのちなみにこの1は何で決まるかっていうと、まあ、アルファで決まるわけですね、アルファ i だから、例えばボアリングがたくさん喋ってるんじゃないかっていう仮定を愛すんだったら、ボアリング あのアルファだけなんか5とか10とかして、そうするとボアリング、そうするとまあ分母に足される量もそれだけ増えてて、ボアリングのやつだけそれだけ 5とか増えると、まあそういう感じですね。でまあ繰り返してみますけど、17が自然分布っていうのがを仮定してあのやったんですけど、それは事前になんかもうデータ用意しといて、でそれを足したものと、それと透過性があるということになります。で、次ベイズ推定ですね、これは、まあ、左右推定とマップ推定というのは結局なんか一番、いいところ、まあ、1点だけ見て、で、まあ、確率がまあこんぐらいだよねみたいな話なんですけど、まあ、それは点推定というんですけども、でそれってじゃあどのように確率分布しているのか、まあ、どういう予測がされるのかっていうのは、まあ、把握できないもので、でベイズ推定というのはパラメータシータ変数として、まあ、そういうあれですね、グラフを描こうという方法です、まあ、というわけなんで、まあ、あの最大最小問題じゃなくなったのでアグマックスは発生します。
でそうするとまあ誘導は分かっていて、まあ、事前分布も仮定して、でポストを求めたいものなんで、もうで問題は D ですね、これがよく分からないと、まあ、なんですけども、まあ、これは周辺化っていう技を使って、結局そのシータパラメータに関してですね、これをあの0から1で、まあ、これが等式になり立つわけですけども、でこれが結局あれですね、ベイツの定義かな、で、やると結局あベイツの定義じゃない情報定義ですね、情報定義でやると結局、誘導があの生成確率だってことを思い出してもらえばこういうやって、ですので結局最終的にあれですね、分子規定のやつのすごいパラメータを全部、まあ、ある意味はですよね、和っていうか全部のあれをのうちで、そのシーターがどれだけの、まあ、変数として扱ってすると、まあ、結局分母がそのテストであることには変わりないんですけど、結局その具体的なグラフを書くとなると、これを解くということになります。で、まあ、この積分なんですけれども、まあ、パラメータが増えていくに従ってこれを、計算するっていうのは困難になっていきます。またそもそも解析的に積分ができないということがありますので、近似手法というものが使われます。まああれですね、マダホフチェイン、モンテカルロメソッドとかで、まあ、ギプスサンプリングとか、メトロポリス、ヘイスティング法とかあって、まあ、あと偏分別法とか、まあ、こういった、近似手法というものが使われます。で最後に指数型分布図と自然共域自然分布です。で、まあ、この辺はまあ数式ばっかなんであんま覚えなくてもいいんですけど、まず指数型分布っていうものがあります。これはですね、まあ、パラメータと今データっていうものがあって、それがですねエクスポネンシャルの型で、まあ、何かしらの関数の形で内積という形で入っていて、でそのパラメータは他の部分にはない、他の部分にはないっていうか、結局係数ですね、係数につくのはデータのみとなって、で確率モデルがそれ、こういう形に表せるとき、これを指数型分布って言いますですね。でまあこれはあのデータで全部積分してやるとまあ1になるというわけです。でこの指数型分布に対して、次の事前分布ってものを考えます。任意のファイに対してですね、まあ、このようなものが成り立つもの、あファイっていうファイっていうこれですけどに対して成り立つものをまあ考えます。でこの時の、まあ、まあこれプサイという今呼びますけど、まあ、プサイを、協約自然分布というと呼びます。でまあなんでこんなものを考えるかっていうと、まあ、さっきのリディクレとあの多項式のやつじゃないですけど、もうまあ、マップ推定とかにおいて結局そのさっき分布をあの仮定するのと、なんかデータをあらかじめなんか用意しておいて付け足すのっていうのはどうかなのかっていうのが本当に言えるのかっていうのは、実はこの自然共誘導関数がですね指数分布属の時にで事前分布を、その自然共約事前分布に選んだ時に成立します。まあ、ちょっと先へ走るとこれですね、例えばさっき多項分布ですよね、その、あの発話のその行為が誘導関数かそう多項分布で表されると、結局その確率分布っていうのはリディクレ分布、共有事前分布確率リディクレ分布して、でその後予測されたあともまあリディクレとして、まあ、残ってくるというわけですね。まあ、みたいなふうにこういうもう対応付けみたいなのがあるんですね。でもじゃあこれじゃあいつでもこう自然共役、事前分布を使っていればいいのかっていうと、まあ必ずしもそういうわけじゃない、まあそうっていうかそれが最もベストの、 あの推定になるかっていうと、その必ずしもそうとは言い切れないわけで、結局この精度の指標っていうのはですね、半角誤差と自由エネルギーっていうものが、これは評価できますので、まあ、いろいろな手法を試してみて結局、指標を使って、まあ、ベストな推定を選ぶということになります。以上ですね。じゃあこれで発表を終わりにします。